身がキラキラ、味噌たっぷり、せーの。うわーすごい出てきた。いただきます。うわー。うん。 この動画は韓国観光公社の提供でお送りいたします皆さんこんにちは さあ今回の動画も韓国観光公社の提供でお届けいたします。韓国ご当地グルメツアー第2弾ということで前回ねジャジャンミョン発祥の地インチョンのチャイナタウンで本場のジャジャンミョンをご紹介しましたけれども第3弾の今回もですねソウルよりもお得に本場の韓国料理をいただけるところをご紹介していきます。前回と同じ、 インチョンのご当地グルメですまあインチョンと言いますとやはり港町ですので美味しい海鮮がいただけることでも有名なんですさあということで今回のメニューはもう日本の皆さんも大好きなガンジャンケジャンです好きでしょう。もう私も大好きなんです実はインチョンは渡りガニの漁獲量が韓国の中で 1> 1位なんですなので、まあ、新鮮なのはもちろんなんですけどソウルで食べるよりもかなり お得にいただけますので皆さん期待しててくださいねでまたね院長なのでまあ、韓国旅行の初日でも最終日でも途中でもねすごく行きやすいと思いますお店の最寄り駅は地下鉄1号線ソウル駅から1本50分ほどで行けますトンアム駅でございますさあお店はですねもうここから歩いて5分ぐらいのところにありますので早速向かいたいと思います 東安明駅2番出口を出て、右に曲がります。こちらの信号を渡って、左に進んでいきますよ。そのまま道なりに進んで、左手の信号を渡って、 右に進んでいきますさあ今日は動画の最後に近くのショッピングスポットもご紹介しますギネスブックに載った世界最大の地下商店街ですぜひ最後までご覧くださいお店到着ですトンタレケジャンチョンシクです韓国の有名な番組でも紹介されています店内は席数も多く早い時間からお客さんで賑わっていますメニューは3種類ですすごいお店忙しそうです ジジャャンンンケし今日注文した「カンジャンケジャン定食」実はですね「あの孤独のグルメ」の原作者の久住さんっていらっしゃるじゃないですかその、えっと、韓国の久住さんと言われているホヨ,ヨンマンさんっていう方がすごく有名なグルメ番組をされてるんですけど、まあ、その番組で撮影に来てもう絶賛して帰ったね「カンジャンケジャン定食」ですので本当にね私もねめっちゃくちゃ楽しみなんです。 完全で、わー、パンジャンケジャン定食出てきたんですけど、もう想像以上にめっちゃ豪華です、まずね、ちょっと全体を見てください。 メインの缶ジャンケジャンは1人1匹ついてきますねそして焼き魚なんと2種類カレーとさでこちらが豚肉炒めチェユっぽくそしてチヂミも1枚ついてきますで他にはキムチにチャプチェきのこの和え物ブロッコリー大根キムチじゃがいももちにレタスのサラダそして大根をえごま粉で和えたものですでさらにご飯とわかめスープ じゃんと焼き魚はおかわりできないんですがチェユッポッくんとチヂミは1回おかわりができますでその他のおかずはおかわり自由となってますねえこのさ紹介するだけでもめっちゃ体力使うぐらいに豪華ですさあじゃあちょっと早速いただきますね,ねもうほんとにさ今目の前に定食出てますけどこれが1万5000円っていまだに信じられない。 身がキラキラ味噌たっぷりではいただきますよせーのーすごい出てきたいただきますうんうん おいしいもう全然臭みないですしねっとりとした身の甘さが広がるもう,もう口の中にこうまとわりつくんですよしかもさもう中に身が本当にびっしりって感じ 回結構な量吸ったんだけどそれでもまだ後からどんどん身が出てくるうわーそしてさこのもう身自体の透明感のあるうまみいやさすがこれエンチョンで食べるからこそこの新鮮さを感じるんだと思います ちょっとずっと躇してた <laughs> お醤油の風味は本当にふわっと香るぐらいで全くカニの身の美味しさを邪魔しないですね塩辛く味付けされてるところとかもあるんだけどもここはもう全然上上品このね爪の部分も美味しいのよ、はい チャララララ,ラン、はい、詰まってるよ、うわ、えー、もう身が本当にちょっと宝石みたいに輝いてるよ、えーあ、なんかね、ちょっとね、締まってるんですよ、この、ね、<laughs> 爪の部分は。ん 美味しいさあこの醤油だれにじゃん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 とつけますそしてでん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 ではいご飯の上に出していきますよせーのうわうわ <laughs> ご飯と合ううんあの身の甘さとは別のご飯の甘さがあるんですけどその2つの甘さが合わさることによってより濃厚になるんですうん最高い,いやちょっと待って本当に このクオリティで1万5千ウォンマジでない <laughs> ソウルのやっぱ観光客をメインにあのやっているところなんかだとえっ、ー、とね安くても45万ウォンはしますし高かったらもう10万ウォン近く。 しますよ新鮮で身もぎゅっと詰まっててあとお醤油もあもすごく上品でおかずがもうなんかこれだけついて1万5000ですよもうありえないはい <laughs> さあ「かんじゃんけじゃん」を美味しく食べる方法まだまだありますよこのね味噌たっぷりの甲羅の中にはいごはん たっぷり入れてこのさお味噌としっかり混ざるようにねよく混ぜてくださいねよいしょよいしょよいしょ,よい,しょ,よい,しょいい感じいい感じさあいい感じで混ざったところでうわ見てうわ <laughs> もう味噌が濃厚ああもう間違いのない美味しさでねこう隅の隅の身も余さずしっかりと混ぜたからこそめちゃくちゃ濃いうんあたまらんおいしいでもう噌もしっかり入ってたから本当に風味も楽しめる えー、もう超満足なんですけど、いやでもね、ここで満足しちゃいけませんよ、他にもこの定食には、もうメイン級のおかずがついてますので、さあ、チェイユっぽく、ちょっとお肉たっぷりですよ、美味しそう、なんか野菜、入ってないのかな、<laughs> 野菜ちょこっとほら、入ってるけど、ほぼ肉、うそう 美味しそう,うわこれもちょっとご飯と一緒にねいただきますよはいご飯を片手にいただけうんもうちょっと甘めの味付けがめちゃくちゃご飯と合うおいしい 茶湯っぽくマッチ言ってもいいですね。<ー>うん。うん。大根の相性の美味しい。レゴマコのね香りがすごい良くて、韓国のおもにの味。うん。 ご飯は私たぶんおかわりしないと足りないかもしれないサバもいただきますねこのお腹のねお肉がおいしいのよう,いうん脂乗ってるじわばわん来たうん 焼き魚定食のメインとして出てきてもめっちゃ美味しい魚 <laughs> いやもうついてくるおかずのレベルじゃないだってさ結構そういう定食とかあってもこういうさほら野菜系のおかずはいっぱい出てきてもこうあのメインとして普段活躍しているチェユっぽくんとか焼き魚が出てくることはないもん いやしかもお値段も安いっていうねすごいようんあとはさ私やっぱりこういいなと思ったのが本当に地元のお客様でにぎわっているからあっ実際に地元の方って こういうのを食べてるんだってこういう雰囲気なんだっていうそういうの感じられるのもねすごく魅力だと思いました。縮みがあるので相性抜群のマッコリも頼んじゃいました。これですね。インチョンのご当地マッコリソソンジュマッコリというものです。まあ、ソウルだったらあのソウルマッコリのチャンスマッコリをね置いてるところ多いですけどインチョンはこのねソソンジュマッコリ置いてますのでぜひね飲まれてみてくださいね。 さあ混ざったかな？しっかり混ぜて、オッケー。はい。うん。じゃん！ 香りがよくて、なんかチャンスナッポリと比べると、結構ね、軽い感じがしますよ、飲みやすい。ししいあ日本の方大好きなチャプチェもありますよ。 あごま油がめっちゃおいしい、いい香り、うん、うん、<laughs> ご飯全部食べちゃったいや、ここ一つ一つのおかずのクオリティもめちゃくちゃ高いです、すごいこう手が込んでるのが分かります、食べてて。うん 美味しいちょっとご飯お借りしようかなカメラマンのご飯お借りします <laughs> いや本当にね一杯じゃ足りないうんうん,なんかさおいしいかんじゃんけジゃんだけじゃなくてあったかいおふくろの味も楽しめるそれがなんと1万5000円 本当にないですって。うわ最高や。うん。これすごい珍しいんですけど、あのカンジャトクといってあのカウンドの方で有名なジャガイモもちこういうのも出てきます。うん。すごいもちもちできな粉風味のあんのようなものが入ってるから。 すごいいデザート感覚でいただけるもうねまずは最初にもうきれいにカニを洗うところから始まってそしてお醤油につけてでまたそのお醤油を煮てでまたつけてあまた煮てまたつけてその工程をもう何回もしてかなり時間をかけてやっとお客さんの目の前に出てくるそれぐらいに本当にあに時間をかけて作るものなんですけどそれなのにやっぱりこの価格でこのクオリティで 出せるっていうのはもうねここでしか楽しめないと思います渡りガニの漁獲量ナンバーワンのインチョンで食べるカンジャンケジャンはもう新鮮で間違いのない美味しさでしたでプラスアルファで韓国のおふくろの味も楽しめてもう心の中から温かくなるカンジャンケジャン定食でしたカンジャンケジャンを食べるならもう絶対にインチョンです 次回ご当地グルメ第4弾の地域はさあこちらはトンアメ駅から2駅隣にあるプピョン駅地下商店街ですなんと「ギネスブック」にも掲載された世界最大の地下商店街なんですもうとにかく広いおしゃれな洋服はもちろんアクセサリーやコスメなどのお店がたくさん並んでいます 同じお店にたどり着くのが大変なのでお気に入りを見つけたら迷わずゲットされてくださいね。 いい買い物できました